はい、皆さんこんにちは、ワネルルユージです。では今回はパンデミック、こちらをやっていきたいと思います。ちょうどねコロナウイルスが世界的流行を見せつつある中、またこいつは乗っかってきたなと思われる方がね大勢いらっしゃると思うんですが、まあ、パンデミック簡単なゲームなんでね、ぜひ今回はこちらの方にお付き合いいただきたいと思います。まあその名の通り、パンデミックを防ごうというゲームになっていまして、まあボードゲームになっているのを、スマホに移植して、スマホからさらにこの PC 版に移植されたという経緯を持つゲームのようです。ルールとかに関してはプレイしながらですね、ご説明させていただきたいと思います。では始めていきましょう。ソロとトレーニングってあるんですけど、トレーニングはいわゆるチュートリアルみたいなものなので、今回はソロプレイ始めていきます。これね、ぜひボードゲームなんでソロプレイだけじゃなくてオンラインプレイとかあるとね、すごくいいと思うんですけどね。で、これはですね、ボードゲームを元にしてるんですけど、まあボードゲームっていわゆる対戦型が多いと思うんですよね。まあただ、このパンデミックに関しては、対戦型というよりかは、全員で協力してプレイしようっていうことになっていて、今あの画面の下の方に7人の人の顔が出てると思うんですけど、これがそれぞれ今画面の上の方に研究員と出てると思うんですね。で、研究員が何ができるかっていうと、持っている都市カードを同じ場所にいるプレイヤーと交換できます。で、都市カードって何って思うと思うんですが、この後、世界マップが出てきます。世界地図。で、各都市に病原体が、まあ、撒き散らされていると、発生しているという状態で、各都市をめぐって、その各都市のカードを獲得していきます。これはですね、カードを引くと都市のカードが出てきたり、病原体のカードが出てきたりっていう要素。まあ、これまさにボードゲームの要素だと思うんですけど、まあ、これもね、ちょっと見ながらの方がわかりやすいと思うので、ここでは、ふーんぐらいで聞いておいてもらえばいいと思うんですけど、このカードを5枚、例えばバンコクであればバンコクの色があるので、バンコクの色が例えばイエローだったとしたら、同じイエローの都市カード、例えば上海だったり香港だったり、まあいろんな都市があるんですが、その都市に色付けされた同じカードを5枚集めると、病原体を撃退するための治療薬を、作ることができると。で、一人でその5枚同じ色を揃えるのは大変なので、この研究員だと、同じ場所にいるプレイヤーとカードを共有できると。いう能力を持っているのが研究員ですみたいな形で、それぞれ科学者であり衛生兵であり、あ、ちょっとね始まっちゃいますけど、こういう要素がいろいろありますということですね。で、おすすめはですね、やっぱ研究員と衛生兵、これがねちょっと僕のおすすめですね。ちょっと一回戻りますね。と衛生兵、まあ他にもね通信司令員がいたり、作戦のエキスパートいたり、さらには危機管理官、そして権威官といるんですけど、おすすめはね、この、研究員と衛生兵がおすすめですね。で、ボードゲームなんでね、何人もいれば何人もで、プレイできるということになります。で、ちょうどミカミックスは今、ボドゲステーション。習志野店のボドゲステーション、石川さん、オーナーの石川さんと一緒にね、ボドゲの収録を何回かやっていて、またやると聞いてるんですけど、まあ、ぜひね、この、パンデミック、もし石川さんのボドゲステーションにあれば、そこでもプレイをしてもらいたいなというふうには思っているんですけど、まあ、今回はちょっとね、この PC 上でこちらをやっていきます。これがさっきお話した世界地図ですね。4種類の病原体が世界に広まりつつある。で、病原体が何かっていうと、ここですね。イエロー、ブラック、レッド、ブルー。この4種類の病原体が全世界で今蔓延しつつあるということですね。で、カードが引かれていくと各都市で病原体がどんどん発生している。で、今、あの病原体が、例えば香港を見ると赤色の病原体が2個回ってると思うんですけど、これ3つ、ああ、ニューヨークで3つになった。4つになるともう完全にエピデミックが発生して、さらにパンデミックへと発展していってしまうということになりますね。さあ、では治療を始めていきましょう。今、アトランタにいるので、とりあえず、3つ回っているところを優先的に治療していく必要があるので、どうしようかな。まず研究員は、ニューヨークに回って、ここで、
回1位にしようかな。確実に3つ回ってるところ、病原体が3つ発生してるところは処置していかないとひどい目に遭うんでね。で、この後カードを引きます。で、そうすると、まあ、先にちょっとね、政府の援助カードをすでに持っていたので、これを使っちゃいましょう。で、いずれかの都市へ調査基地1個を設置するって書いてあるんですよ。これ基地があるとそこで薬を作れるんで、基地がないところに薬を作るのがいいと思うんですね。で、今アトランタにはあるんですけど、そうだなぁ。バグダッドとかに近くにないもんね。なんでバグダッドあたりに作りましょうか。マニラ、フィリピンですね。さらに東京でも達成、うん、で今あの画面の左の方を見ると衛生兵が持っているカードが、ブルー、イエロー、イエロー、レッドで、研究員がブルー、イエロー、ブラッグ、レッド、レッドだと思うんですけど、これ同じ色のカードを5枚揃えるとさっきお話したように、治療薬が作れるということになっています。ちょっとまだまだカードの枚数足りないので、衛生兵は急ぎソウルに向かいましょう。完全にソウルがピンチだからね。で、移動に、まあ、アクションが4回取れるんですけど、遠いところに移動すれば移動するだけで終わっちゃいますね。まあ、ただここはソウルどうしても処置しておきたいので、ソウルまで移動します。とにかく3つになっているところは一刻も早く処置する必要がある。サンパル、ラゴス。ラゴスとか全然わかんないもんね、どの辺だとか。そしたらミラノまで移動します。で、ミラノで治療。ミラノも3つ回ってますからね。っていうのをね、これ本来ボードゲームなんで、みんなで協力してやると。今僕が全部一人で操作してますけど、みんなで協力してプレイしていくっていう感じになってますね。いやー、ヨーロッパほとんど行ったことないからなぁ。パリだけですかね、ヨーロッパは。お、アトランタ。ブエノスアイレス。南米も行ったことないですね。さあ、ソウルで治癒しますね。衛生兵のいいところはですね、今ソウル3つ回ってると思うんですけど、同じ色の病原体であれば一撃死させることができます。今やってみますね。ソウル3つ回ってると思います。ご覧のように。これ治療すると全部消せます。これでかいよね。で、あとは香港も2つ回ってるんで、香港まで回りましょう。香港もね、ちょっとデモがあってから行きづらくはなってますよね。で、あ、持てるカードの上限数決まってるので、上限を超えた分は捨てていく必要があります。で、これ見ると、今、衛生兵がブルー、ブルー、イエローが3枚、ブラック1枚なんで、ブラックを捨てておこう。とにかく、治癒薬をね、どかすか作っていく必要があるので。上海。特に今、コロナウイルスね、感染力がなんか強そうですよね、すごく。それにちょっと驚いてますね。致死率云々とかっていうよりも、本当にその、感染力がめちゃくちゃ高そうだなっていう感じを受けてますけど。まあ、イベントカード使っちゃいましょう。予測というのは、次起きるイベント6枚分だったかな。あ、そうですね。6枚のカードが読めますっていう。で、6枚か、バグダッドか、マイアミ、ホーチミン、チェンナイ、カードの色がばらついてるな。ただ、これ、マイアミのカードをゲットすれば、研究員と衛生兵合わせれば、5枚のイエローカードが揃うので、そうだね。イエローを作っちゃいましょうか。そうすると、衛生兵は、一旦、ここまで移動しよう。で、カードを共有。いや、待ってね。研究員からもらう方がいいんじゃないか。そうだね。
なのでここはチームに専念しよう。で共有するか。あー結局共有しなきゃいけないのか。じゃあサンディエゴ共有しよう。ちょっと待って、これ4枚しかカードがない。5枚手に入る3段、あ、そうか、しまった。次の山を引いた時のカードだから、次に確実に5枚になりますね。これで5枚手に入る。何？エピデミックだ。あれ？イエローのカードじゃなかったっけ？やられた。エピデミックっていうのは、いわゆるパンデミックの手前。もう流行が始まってる状態ですね。やられたなぁ。どうする？ブルーを捨てるか赤を捨てるか。東京を犠牲にしよう。これエピデミックが発生した状態ですね。周りに拡散していくという状態です。これ危ない状態ですね、非常に。とりあえず金車さん、ここを対処しないとまずいので対処しましょう。だ、来ない。来ないよ。黄色が来ない。イエローが来ないと。この治癒薬を作るというところをお見せできないまま終わってしまう。そしたらラゴスを回ってラゴスでチーしといてメキシコシティまで渡る。さあカードだ、イエロー来い。全然来ない。ここまで来ないこともあまりないな。バイステよ。ニューヨークまで回らなきゃいけないの。いや非常によろしくないな。まずイベントカード、静かな夜、次の感染の処理ステップがスキップされますという内容ですね。これも即時執行だ。で研究員のカードでしょ。8カード。いやこれ青だな。先に青やった方がいいな。黄色も話にならないからブラックを捨てていこう。で治癒薬を作りたいので共有するカード、シカゴ。まずシカゴを受け取り、代わりにジャカルタを捨てる。ほんとここなんかうまく噛み合わないね。これもボードゲームあるあるですよね、運要素っていう。で、いよいよここで共有できるかな。で、衛星兵がカード5枚持ったので、ブルーをね、これでブルーの治癒薬が作れるようになりますということになりますね。あ、これかなり治癒薬作るパターンが遅くなっちゃったな。そしたら基地のある場所、まあここだと一番近いのはアトランタなので、アトランタに移動してここで治癒薬を作る。カードを揃えたので、ブルーの病原体に対しての治癒薬が完成したという状態です。
そうするとどうするかな。上海まで移動する。ちょっと上海まで移動できないか。そしたらシカゴまで移動して次のターンで上海まで移動しましょう。研究員はマドリードに移動してモブで治療。スペインとかもちょっと行ってみたいけどな。で、ハルツー、まあ、アフリカなんてもちろん行ったことない。カードの引きが悪いな。まあもうパリとかは捨てていきましょう。いやパリはもう一度行きたい街だな。でも本当にマイアミ、東京が危ないので東京に移動して、ここでチーム上海も移動。マニラホーチミンも2個回ってるので早めに処置したいですよね。で山のカードがなくなっちゃったらもうまたエピデミックだ。残り20枚のカード、これ全部なくなったら終わりですからね。ゲームオーバーになりますね。それまでに中薬を全部開発する必要があるんですけど、ちょっと難しそうだな。とりあえずリアドに移動する必要があるな。カードの引きが悪すぎる。いくらなんでも悪すぎるよ。で、衛生兵はもうワシントンに戻らないとダメだな。ワシントンもブルーが3つ回っちゃってるからな。治癒薬はあるとはいえ、根絶してないので、発生はしてる状態ですね。さえすればもう治癒薬は持ってるのでサクサクっと根絶は可能です。でもちょっと治癒薬を作りきれなそうだな。このままいくとね、もう単数が少ないので、ね、そしたら手持ちのカードを見ると研究員と衛生兵でレッドカード2枚持ってるので、ちょっとここで対処しちゃいますか。手持ちのカードが減ってる。レッドカードを使っていきたいので、まあもうブルーは捨てましょう。じゃあ衛生兵は研究員のところまで駆け足で進みます。お、空輸がある。空輸はね結構いいんですよね。ただちょっと今イベントカードを使う必要はないので、空輸は遠いところまでもひとっ飛びっていう、そういうカードです。ツームも危なくなってる。ただここは先に共有しよう。バンコク。レッドカードをすべて揃える。これによって赤い病原体に対しての治癒薬を作れるっていう感じですね。
カードよりも先にちょっとやっぱり残りの山のカードが少なくなってるな。そしたら一度テーラーにいるのでバグダッドまで移動してここで治癒薬を作りましょう。ようやく二つ目。ムンバイに移動してムンバイからホーチミンマニラとかありますか。ちょっと待って、取り消してイベント空輸ホーチミン。よし、空輸がここで生きたな。これであとマイアミとハルツームで3つ回ってるのでこれの処置をすればいいね。ただ山があと10枚しか残ってないので厳しいな。マイアミにも移動して急いで治癒。3つ回ってるのは最優先としていきたいので2つまで戻しましょう。本当にマスクがね、街から消えましたよね。完全にどこ行っても全くない。よし、封印金を駆逐する。うわ、ここでエピデミックが来た。いや、ここでエピデミック来るとしんどいな。まあ、ロサンゼルスかな、距離的には。ロスを一回治癒しといてラゴスに向かいましょうか。まあ、ちょっと山の枚数がもうあと4枚なのでクリアは難しそうなんですけど、まあ、これでね、4種類の治癒療薬を全部作れば、まあクリアという感じですね。そしたら最後根絶するところはちょっとお見せできるかな。赤色を根絶する。これで根絶ですね。根絶さえすればもう、赤色の病原体は生まれてこないという状態になります。ハルツームからちょっとじゃあ1枚ましょうか。いやーもうパンデミックは防げなかったという終わりになりそうだ。これで山のカードが0枚になったので終了ですね。まあだからこの0枚になる前に4つの病原体に対しての治療薬を作ってパンデミックを防ぐというのがこのゲームの目標になります。というわけでね、パンデミックご覧いただきました。これボードゲームでもあるのでぜひぜひなんかパーティーでやるときとかにいいのかなと思うんですけど、まあ、今ちょうどね、新型のコロナウイルス流行しているという状態になっていると思うので、まあ、なかなか冗談ではやりづらいゲームだと思うんですけども、まあ、パンデミック今回プレイさせていただきました。というわけでね、他にこんなゲームあるよとか、そういうのあればぜひぜひご紹介いただければですね、プレイの方はしていきたいと思いますので、皆さんからのご紹介ぜひぜひお待ちしております。では今回はここまでにさせていただきます。はい。最後までご視聴ありがとうございました。内容いかがでしたでしょうか。ぜひ、皆さんの感想や、あとアドバイスですね、いただければ嬉しいなと思います。それと、チャンネル登録とツイッターのフォローもぜひぜひよろしくお願いいたします。